私のチャンネルへようこそ JBN1 ビュー。ジャニーズ JR68 人全員が座長、平均年齢は16.9歳、帝劇史上最年少、ジャニーズアイランド、キング&プンスらが座長を務めてきた。嵐松本潤、最高だった、花より男子、井上真央へのポンポンも、頭ポンポンしてほしい、ジャニーズトップ3。美少年、ヒージェッツ、七面侍、少年忍者ら総勢68人のジャニーズ JR が全員で座長を務める舞台、ジャニーズアイランドが来年元日から1月26日まで東京帝国劇場で上演されることが決定した。平均年齢は 16.9 歳で座長としては帝劇史上最年少記録となる。出演者を代表して、ヒージェッツの橋優斗21と井上瑞稀20、美少年の岩大将19と那須優斗19が東京都内で取材に応じ、意気込みを語った。新春の風物詩であり、ジャニーズ JR の登竜門でもある、ジャニーズアイランド。2019年7月に死去したジャニー喜多川前社長が12年に、ジャニーズワールド、として作構成演出を手掛け、これまでに平成ジャンプやセクシーゾーン、キング&プンスらが座長を務めてきた。約2年ぶりの上演となる今回は、シリーズ初の全員座長。ジャニーさんが考案した人間の喜びと悲しみを暦通り12の章で表現し、少年たちがその先にある13月を探しに宇宙へと旅立つという奇想天外な物語をベースに、ジャニーズ事務所の滝沢秀明副社長39が演出を引き継ぐ。平均年齢は17年にミスター、キングの平野紫耀、永瀬角、橋山が主演したジャニーズ U&ME アイランドの19.5歳を抜いて、帝劇史上最年少座長の16.9歳となる。滝沢副社長は、出演者のジャニーさんを知っている子たちと知らない子たちが半分半分という面白い時代。みんなに期待したいのは、ジャニーさんが教えてくれたジャニーズイズムのバトンを、個人を知らない世代に直接渡していく。そういった1ヶ月になればいいと思います、と語った。最年少は今年6月のオーディションでジャニーズに入ったばかりの11歳。滝沢副社長からのエールに橋は、ヒージェッツおとび少年は特にずっとジャニーさんと一緒にいて、稽古場でいろんなことを教えていただいた。自分たちがしっかり自信を持ってジャニーさんのイズムを後輩たちに受け継ぎたい、と気を引き締めた。ジャニーさんは和の文化の素晴らしさやタイタニック号沈没などの痛ましい事故、そして戦争の恐ろしさなど、様々なテーマをこの作品に盛り込んでいる。初演の12年からシリーズに出演している井上は、ジャニーさんが一番詰まった作品になっているので、この作品に立っている時がジャニーさんを身近に感じられる瞬間。その気持ちを常に大切にしながら最後まで走り抜きたい、と抱負を語った。那須は、ジャニーさんが大切にしていたのはお客さんを楽しませること。僕たちはエンターテイナーなので来ていただくお客様に笑顔になって帰っていただきたい、とアピール。岩も、僕たちが全力で向き合って68人でがむしゃらに突っ走っていくことが13月目だと思うので、突っ走ります。と気合十分だ。菱形滝沢副社長が明かした目玉の演出、シンクシップ、丸。全員座長という JR たちの新たな船出を記念し、滝沢副社長は目玉となる新演出、シンクシップの構想を明かした。全長約6メートルの船のセットを組み、出演者たちの体重移動のみで荒波の中を進む船を表現。身体能力が高いメンバー6ケラ8人ほどを選んでアクロバティックな大技に挑戦させるという。滝沢副社長はこの日出席した4人について現段階では候補者ではないと明らかにした。しかし、橋は諦めていない。これからどうアピールしていくか。皆様に答え合わせを1月にしていただきたい。もし、その場面に自分が
出ていなかったら察していただいて、特賞していた。同日、読者の皆様から素晴らしいニュースをお迎えしております。嵐松本潤、最高だった、花より男子、井上真央へのポンポンも、頭ポンポンしてほしい、ジャニーズトップ3。スノーマン目黒ハスと、なにわ男子の道江俊雄がダブル主演するドラマ、消えた初恋、テレビ朝日系、が話題になっている。勘違いから男子高校生がお互いを意識し合うというストーリーだが、第2話で目黒が落ち込む道江の頭を優しくポンと触るシーンがあり、ファンはめちゃキュンとした、好きすぎる、リアル王子すぎだろ、と大興奮だった。そこで今回は、10ケラ30代の女性100人に頭ポンポンしてほしいジャニーズについてリサーチ。トップ3に選ばれたのは、第3位は、KNG&MS 平野紫耀。花の千晴から花男 NEXT シーズンから、ほか、これまで恋愛ドラマ、映画で多くの女性ファンのハートを掴んできた平野。ドラマでは、俺様、ド S な役が多いが、ふと見せる優しい笑顔や振る舞いのギャップにやられるという人は多いようだ。そんな平野を選んだ人からも、イケメンで笑顔が優しい。見下ろしてポンポンしてほしい。26歳、女性、総務人事事務、天然で可愛らしいのにかっこいい。ポンポンされたら癒されそう。32歳、女性、主婦、顔がかっこよすぎる。優しいイメージなのでポンポンされたら嬉しい。29歳、女性、総務人事事務、などの理由が挙がった。ポンポンされたら認められた感じがしそう。第2位は、嵐の櫻井翔。ジャニーズでは初のニュースキャスターに挑戦し、オリンピック NHK のスペシャルサポーター、バラエティなどのマックなど、インテリアアイドルとして知られる櫻井。お茶の間では、嵐の中でもしっかり者で頼れる人物というイメージが強い。9月に一般女性と結婚を発表したが、その人気は衰え知らずだ。そんな櫻井には、かっこよくて頭もいいので、ポンポンされたら認められた感じがしそう。29歳、女性、学生フリーター、優しそうだし勝るそうなので、頭をポンポンされてもイラッとしない。31歳、女性、主婦、大好きだから。ポンポンされたら安心しそう。21歳、女性、優しいので、頭をポンポンするのが絵になりそう。38歳、女性、営業販売、など、櫻井の頼もしいイメージを上げる人が多かった。頭ポンポンといえばこの人。そして第1位は、嵐の松本潤。松本の頭ポンポンシーンといえば、花より男子、シリーズ、花より男子に、リターンズ、の最終回。井上真央演じるヒロインを抱き寄せての頭ポンポンは、なシーンだった。また2013年公開の主演映画、ヨーダマリの彼女、でも、上野樹里演じるヒロインをハグ、抱えた後頭部を優しくポンポンしたシーンも印象的だった。松本には、花男がかっこよすぎた。あの声で何か言われながら頭ポンポンされたら、何も考えられなくなりそう。31歳、女性、総務人事事務、恋愛ドラマと言ったら松本潤くん。花男の道明寺の大ファンだったので、花男の時みたいな雰囲気でやってもらいたい。21歳、女性、学生フリーター、など、花男のイメージを上げる人や、他には、大好きだからです。お兄さん的存在な感じがする。31歳、女性、主婦、包容力がありそうで癒されそう。35歳、女性、金融関係、などの理由が挙がった。嵐の松本と櫻井がワンツーフィニッシュ。頭ポンポンは、ちょっと年上男子にしてもらいたいという女性が多いようだった。丸記事にリアクションしてみませんか？私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために、私のチャンネルを購読してください。